セルフネイルを出したいと思います。いろんなジェルネイルを買ってこれで固めていきます。セルフでジェルネイルができて、しかも指でペリペリ剥がせるジェルネイルにそんな便利なものあるわけないじゃんって思ってたら、あったの。本当に去年見つけてびっくりしたの。全身デニムの衣装を作っていただいて、アリスをイメージして出たりとか、祭りみたいな感じで出たのを覚えてる。皆さんこんにちは、松坂翼です。今回は最近やっているセルフネイルを出したいと思います。今は何もつけていない状態なんですけど、私は今まで10年以上かな、ネイルサロンにずっと通っていたんですけど、まあ、このコロナ禍でこの2年ぐらいなかなかネイルサロンに通うことができなくて、で自分でネイルもやってたんですけど、やっぱりどうしてもすぐ取れてしまうのがあれだなと思っていた時に、ちょうどセルフでジェルネイルができて、しかも指でペリペリ剥がせるジェルネイル見つけたから、これをこの1年ぐらいやってるんで、ちょっと初めて紹介したいと思います。ちょっと自分でちょっといろいろ見つけてきたんで、私も全然無知なんですけど、自分がやってる理由でちょっとやってみたいと思うので、最後まで見ていてください。で私のネイルセットこちらです。じゃーん、マイバッグこの中にね、いっぱいネイルセットが入っているんですけど、ちょっと汚いかも。はい、こうやっていろんなジェルネイルを買って入れてます。ちょっとジェルだからね、ベタベタしてんだけど、ちょっとお気にせず、ネイルをするときに使ってるもの紹介しますね。爪切り、こういうヤスリ、爪をまず磨いたりする、でなんか整えるじゃないですか。でその後にベース、ネイルのベース、これはジェルミーっていうブランドなんですけど、剥がせるベースなんですよね。普通ジェルネイルって液を塗ってなんか削ったりとか、なんか割とアルミホイルでしっかりくるんで落とすの1時間ぐらいかかったりとかするんですけど、これはペリペリ剥がせるジェルネイルのベース。カラーがこの同じくジェルミーっていうブランドで買ったりとか、ポリジェリカの 3-in-1、 この辺のブランドがペリペリ剥がせるので、これ普通にドラッグストアとかで見つけました。こういうジェルを買います。あとはなんか失敗した時用にこういう、ね、デュカートジェルオフリムーバー除光液ソフトジェル対応エナメルリムーバーっていうわけで、ちょっと失敗した時とかにこれを使って落とします。なんか普通のじゃねダメっぽい。あとはね、仕上げがこの同じくジェルミーの、クリアものを使ってこの工程でやっています。あとこれ、これ3000円ぐらいで売ってた、なんかこのジェルが売ってる横にね売ってて、なんか一番厚そうなやつ買いました。こうやって電気がつくやつ、これで固めていきます。だけで早速塗っていくぜ。裸みたいで恥ずかしい。私は本当にネイル命なんで、ネイルをしていないことがないぐらい常にネイルをしてるんですけど、まあなんかこうやって爪整えるじゃないですか。今日は省略しますね。こうやって整えます。まずベースジェルミーのベースを塗る。なんか割と周りに広がりすぎちゃうと剥がれやすい、隙間があると結構剥がれやすいので、なんか薄くまんべんなく塗ってます。なんか時間ない時これ塗らなかったんですけど、剥がれますね。別に爪を守るためにも必要なのかな。一応塗ってます。めっちゃ適当ですよ。ネイルはね、中学校、まあ小学校ぐらいから塗ってるんで早い方だと思います。これで30秒、こうやって温めます。ちょっと熱かったらこうやって離してください。これでね、硬化するんですよ。不思議。今まで結構苦労してジェルネイル取ってたの何だったんだろうってぐらいに、これめちゃくちゃ楽で、本当にこのコロナ禍で出会ったもう運命の一品ですよこれ。私はね、ちなみに2回ぐらい、ちょっと信用してないんで自分を、2回ぐらいやります。2回ネイルクイーンを取ったことがあります。あと1回で殿堂入りなんですけど、あと1回取りたいんですよね、このお仕事してる合間は。それぐらいね、ネイルがすっごい大好きで、そう、ちょっと生きてる合間にはもう一度取りたいなって思うんですけど、まあ、こんな風になんか時代に合わせていろんなネイルの仕方もあるのかなって思って、反対も塗ります。やっぱりね、ネイルはこう唯一自分の目で、鏡はなくても見れるテンションの上がるアイテムだと思うので、
大切ですね。私はもうネイルしてないと自分が裸みたいな感覚になっちゃいます。いつもフットネイルもお揃いでしています。といってもね、割と1年中靴下履いてるんですけどね、それでもネイルサロンに通ってフットネイルもしてもらってました。今もねこのジェルネイルお揃いでつけることが多いです。でちょっとはみ出したとこをこうやってなんか指とか綿棒とかなんかシュッとして固める。なんかちょっと弾いてるな。なんかたまにちょっと弾いちゃうんだよね。これなんでなんだろう。ちょっと弾くんだよね。でなんかちょっと乾いてない時があるんだよね。まあ、実際テーブルに置きっぱなしでやるときは私はこうやって4本の指をやって、親指は親指でこうやって親指は親指で入れることが多いです。今ちょっと手で持ってるんでこうやってやってるんですけど、そんな風に固めてます。このねベースがね、私まだねマスターできてないんですよね。ちょっとネイルクレンザーで、なんか私こう消毒液とかなんかネイルクレンザーでちょっとベタベタを一回いつも取っちゃいます。取れた。そしたらいつもはちょっとピンクとか、あとは最近だったらこういうなんかちょっとブラウン系テラコッタとか使うことが多いんですけど、私的にこのジェルミーとこのポリジェリカ 3-in-1 の良さの違いがあって、ジェルミーの方が、こっちね、こっちの1って書いてあるね、こっちの方がちょっと水っぽいから重ね付け2回から3回ぐらい重ねないとあんまりね色がね乗らない、ちょっとムラっぽくなるんだけど、逆になんか 2-3 週間ぐらい余裕で剥がれない時があります。もう調子いいとずっとつけっぱなしですね。根元が伸びてくるまでつけっぱなしで、こっちの 3-in-1 は逆に1週間ちょっととか、まあ2週間持たないぐらいちょっと剥がれちゃうんですよ。なんかペリって割れちゃったりとか取れちゃうことがあるんだけど、一度塗りで OK。 だから時間ない日とか、もう仕事の前の日、もう寝なくちゃって時とかはもう大体こっちに頼りますね。でこれのね、私この色が好き、エレガンスブラウンって色が好きで、今日はちょっと1回塗りでこれをちょっとやってみますね。こう普通にね開けると本当にジェルネイルのと同じようなトロッとしてる感じなんですけど、こうこっくりしてる感じなので普通にマニキュアを塗るような感じで塗るだけです。両サイドに爪と肉の合間に塗っちゃうと剥がれやすくなっちゃうんで、こう爪楊枝とか爪とかで合間はしっかり取った方がいいです、ね、親指塗ったら乾かします。あ、もう固まった。ほら一回で固まった。でも心配性だからもう一回やる。で他の指も塗っていきます。いやネイルってさ本当にめんどくさくて、こう私爪伸びんのめちゃくちゃ早いんですよ。本当にサロンに通ってる時も本当にもう1ヶ月だと結構伸びちゃって根元が汚く見えてしまうので、できれば本当に1ヶ月いかないぐらい、髪と爪が伸びるの早すぎて困ってたんですけど、これはもうお家でもできるし、結局爪の皮膚のケアとか形とかはまあネイルサロンには全くかなわないんですけど、まあ、お家で気軽にやったりとかする分にはいいのかなって思います。しかも本当にいろんなカラーが出てて、なんかもう20種類以上かな、結構あって、私もブルー系とかあとイエロー系とかいろいろ買ってるんですけど、なんやかんやちょっとコーラルブラウンとかピンク赤系が多いですね。これ会社とか通ってる方とかも使えると思う。全然清潔感あるし、これね自分でお家でやるまでは結構ほんと信じられなくて、そんな便利なものあるわけないじゃんって思ってたらあったの。本当にもう去年見つけてびっくりしたの。そこからもうずっとこれやってる。意外と周りでも友達に教えると知らない子が多かったから、ちょっと今日 YouTube でやったらもしかしたらめっちゃ喜ばれるんじゃないかなと思ってちょっとやってみました。またねちょっとメイク動画撮ってる途中なんだよ。このメイクとかはメイク動画見てください。
ででーん、かわいいこの色、めっちゃ好きなんだよねこの色。このなんかくすみピンクブラウンみたいな、肌なじみもいいし何の仕事でも合う。私はネイルのポイントって言いますか、いつも地爪ギリギリまでは切ってます。それはもう本当に息子が生まれてからもうこの13年間ずっと短いですね。あんまもう一回出産してから伸ばしたいって思わなくなっちゃって、前まではスカルプチャーとかしてたんですけど、スカルプチャーってこう爪を長くするやつ、とんがってたりとかスクエアだったりのスクエアかな、やってたんですけど、生まれてからずっとジェルネイルしたりとか、なんかパーツつけるのもやめて、なんかママネイル、いわゆるママネイルとかやってたんですけど、なんやかんややっぱネイルやってるとモチベーションが上がるので、それはねマニキュアよりもジェル派でしたね。マニキュアだとねちょっとなんか成分取れちゃったりちょっと心配だったんで、結構ジェルネイルをずっとやっていて、そういった意味でもねジェルは好きですね本当に。私は中学生の頃は自分でチップを作るのがすごく好きで、ネイルアートするのが好きで、なんか迷彩柄だったりとか、その当時の流行ってるお洋服の柄だったりとかをつけたり、浴衣に合わせてコーディネートしてデザイン作ったりとかして、それをつけて夏祭りに行ってましたね。ちょっとねネイリストさんもなりたかったんだよねちっちゃい時。こうそう思うとさ、学生時代なりたかったものとか好きだったものは結構ね私は今の年でも影響されてるなとは思いますね。その時得意だったものとか好きだったもの、こうそれが今お仕事になってる感じはしますね。右手むず、まあ私割とね適当なんで、仕事は割とね完璧主義っぽいんですけど、プライベート割と適当なんで、なんか濡れてればいいかなって感じ。まああとは語りでそれっぽく見せる、ちゃんとやってるっぽく見せてる、喋りで。でもめっちゃ適当ですよ。うん、濡れてりゃ一緒って感じ。そして最後はトップコート、クリアジェルを上に塗ります。これはもう均一になるべく、これがね一番ねはみ出すとね大変なことになる。最後あネイルクイーンといえば、前クイーン撮った時はなんかね全身デニムの衣装を作っていただいて、めちゃくちゃ派手にして出たりとか、アリスイメージして出たりとかね、もう割とねめちゃくちゃお祭りみたいな感じで出たの覚えてる。いやまたいつかね撮れたらド派手に行きたいですよね。ネイルは楽しまないとね。今はねこんなベーシックなやつが多いけどね、その時はねなんかチェーンつけたりとかね、めっちゃ派手だった昔は。もうとにかく派手で小銭拾えないぐらい長くしてて、すごいもう爪に命かけてましたね本当に。なんか今はどっちかっていうと清潔感とか、なんかちょっとお洋服に合うとか、そういうの結構大事にするけど絶対ネイルはしてます。まあ、だから肌の化粧水塗るみたいな感覚で、当たり前のようにネイルのこう時間が毎週自分の中にはルーティーンであります。いけたかててんててん、いい感じ。喋りながら塗るの難しいね。このジェル用のペンキです。よし、そして最後にこのキューティクルオイルジェルを、マルバのね森さんにいただいた、仕上げに金箔入ってんだよ。それなりに、じゃーん、できた。かわいい。簡単じゃない？これが取れないんだよしばらく。余裕でねネイルよりは余裕で持つ感じで、本当にね簡単なんで、皆さんぜひちょっと探してみてください。なんか剥がせるジェルネイルみたいな感じで他の商品も出てると思うんで、ちょっと自分でね探していろいろ見てみてください。でなんか可愛い色とかまたなんか新作あったらぜひ情報交換しましょう。コメント欄でぜひ教えてください。というわけで、このチャンネルがいいと思ったらチャンネル登録、グッドボタン、あと皆さんコメント
こんなん使ってるとか、私今ネイルこんな感じとかあったらいろいろ教えてください。なんか男性だったらこんなネイル好きとか、なんかしてない人が好きとかあったらいろいろ教えてください。皆さんコメント書いてください。以上、まさか翼でした。バイバイ。最後まで見てくださってありがとうございました。よかったらチャンネル登録とグッドボタン押してね。